バム装甲、あれはいいな。あの装甲と騎兵の制限解除さえあれば騎兵は無敵だ。あんたは意地でも殴りたいだけなんだな。大軍の中の敵騎兵でも新型の四本足でも一気で詰め寄って仕留められる。 EMP がねえと飛んでるやつもシールドされたやつも殴れねえじゃねえか、アホか。それに装甲なんか増やさなくてもディフェンスモードがあるだろ。様々な状況に合わせた装備がいる。二人とも英雄ごっこがやりたいなら他でやれ。なんだと？やっぱりおめえは俺に喧嘩売ってんな。俺と尾形を一緒にするな。俺は勝つために真剣だ。俺はふざけてるってのかよ、意地山。楽しそうなとこ悪いが、お客さんが来るぜ。僕は13番機人生ってのは
ままならんな。持ちこたえてみせる。こりゃ今の状況は、こいつ私だ。敵だな。よし、どうするよ。
13番機移動する。人生ってのはままならんな。君はさせんぞ。当たりだ。いつもの喧嘩と同じだ。うだうだ悩んでも仕方ねえ。油断するな。どうすべきだ。機体の状態は。そうか。12番どう出る。敵機攻撃範囲内。まずは遅い。迷っている。今は行くぞ。どうだ。どうするよ。10番機兵転送。10番にいつもの喧嘩と同じだ。どうするよ。迷っている暇はない。
11枠やれた。防御モードに移行。やったか。撃破した。訓練通りというわけにはいかんな。12番機兵転送。人生ってのはままならんな。12番機移動させろ。切ったようだな。